6分でわかる浅井朝倉滅亡。1、将軍追放の半月後、織田信長は近江の国へ出陣しました。浅井軍の山本や魔城主厚地貞行が織田に寝返ったためです。それから数日後、近くの月ヶ瀬城も織田軍に攻め落とされてしまいました。これにより織田に城周辺の城は全て織田の城になりました。1573年8月10日、信長は織田に城下に到着し、山田山に布陣しました。一方、浅井長政は朝倉義景に援軍要請。要請に応じた義景は2万の軍勢で織田に城救援に向かいます。近江の国に入った朝倉軍は織田に城北部の至る所に布陣しました。